はい、じゃあ今日は見せたい店主のさしこちゃんです。じゃあ店主大きい声でお願いします。はい、わらべすくさんの新作花ボンボンですね。はい、が差し終わりました。終わりました。はい、はい、糸は津軽工房社さんのメデールさしこ糸243番、これね。はい、メデールの143、これ差したそうです。はい、メデール津軽工房社さんの、はい、2カセいります。2カセール、はい、差し終わった感想としては、はい、花ボンボン2カセールどうでした。他やっぱりちょっと、うん、そうクローバーより先にこれを差してたんですよね。ああ、そうそうなんですね。だけどちょっとやっぱ時間がかかってしばらく放置してやっと出来上がりました。綺麗ですね。うん、まあ目が細かいから綺麗に見えるっていう。やっぱりこう、ここにも斜めがあるんですよね。ああ、そのチョンっていう斜めとか、ここのね、はい、ここにも斜めがちょっと見づらいけど、綺麗に。ああ、大変ね。裏も可愛い。裏も可愛いじゃん、実際。わあ、いいじゃないですか。やったね。やったね。やったよ、ほら。やればできるよ、ほらね。裏も可愛い。裏も可愛いな。もういいじゃないですか。じゃあね、やりました。もう満足、大満足、大満足。声が小さい。ね、で、はい、これ刺したと。じゃあおしまいね。はい、はい、じゃあ今日はもうおしまい、はい。これも初めて撮ったよね。前撮ったっけ、ちょっと途中かなんか撮りましたっけ。撮ってないよね。撮ってないよね。そのなんか、これの途中でもう一個なんか刺したやつを撮ってたのかな。なんか、クローバーなんか撮った気がするね。ありました、ね、ああ、はい、これですね。花ボンボン、こう置いてますよね、お店ね。うん、まだあります。まだあります。クローバーはちょっともうないんですね。クローバーないけど花ボンボンある、はい、ということですね。はい、じゃあ今日は、わらべすくさんの花ボンボンねをメデルの243番ですね。243番の津軽工房社さんの243番、緑が好きです店主ね、はい、で刺しました。参考にされてみてください。よろしくお願いします。